君か。寸止めしたとはいえ、拳を振るってしまってすまない。瞑想をしていたところでな。有利だと勘違いして手を挙げてしまった。私もまだ修行が足りないようだな。なぜ？そう言われると難しい。道場主としては健全な精神のためなどと言うべきところだろうが、私としては母の影響で、生まれた時から武術と共にあったからとしか言いようがない。そうだな、強いて言えばさらなる技、強さを得た時の達成感が心地いいというのはあるな。鋼流は広く開いているわけではないから、あまり他流試合はしないが、思い出せる限りでは負けた記憶がない。まあ幼い頃はお母様に何度も転ばされたことがあったが、正式な試合をすることなく師範代の役目を私に譲ってしまったからな。それに今時道場破りなどというのもそう頻繁にあることではない。道を極めるということは、己との戦いが最も肝要だ。誰を倒したなど触れ回って誇るようなものではない。真の戦いは日常にこそある。とはいえ、企業としては風見には勝たねばならぬとは思っているのだがね。無論君たちにもだ。合同訓練の話だろ。今着替えてくるから待っててくれ。